皆さんこんにちは。潜在意識の取扱説明書を手に入れてコミュニケーション能力をアップし望む人生を作り上げていく NLP、 心のブレーキを外して夢を叶える NLP トレーナーみちです。今日もご覧いただきありがとうございます。さて今日は多くの方に関係あるお仕事に NLP を活用していくとどうして成績が上がったり成果が上がったりするのか、その理由の一つをお伝えしたいなと思います。じゃあそのお話になる前にちょっとNLP についてよく知らない方もいらっしゃると思うので、 NLP ができることの一つ、それをお伝えしたいです。それは苦手意識とかトラウマを解消することが軽くできることができるっていうことです。例えば犬恐怖症の人がいるとすると、犬がワンワンワンってやってきた時にうわっつってすごいストレスを感じて、で思考が停止したりだとか動悸がしたり体が動かなくなったりだとか、相当な本当にエネルギーを消耗して、でもう今日大変な一日だったなみたいになりますよね。でそれがこの NLP の、恐怖症の休息治療みたいなものだったりだとか、他のワークを使ってこの犬に対する怖さが和らいだとすると、犬がワンワンワンって来た時に「あ犬だ」っつって「ちょっと可愛いかもな」ぐらい「またねバイバイ」みたいな、全然何も疲れないし、そのままノーマルでいることができますよね。でさらにこれ犬大好き症にまでなってみたらどうでしょう。犬がワンワンワンって来るだけで「うわーかわいい」っつってすごくテンションが上がって、でもう思わず微笑んでしまうし、すごく「わー犬癒されたわ」みたいな感じで癒されたりとか、逆に犬が来ることでエネルギーがチャージされていきますよね。でよし頑張ろうみたいに気合が入ったりとか勇気が湧いたりとかして、今日かわいい犬に会えたから頑張るぞみたいなことだったりだとか、つまり好影響があるわけですよね。犬大好き症の人が犬でやった時で、これで不思議じゃないですか。同じ犬なんです。だけどこうやってこちら側の私たち側のこのプログラムですね、犬恐怖症のプログラムだったりだとか、犬に対して普通症だったり、あるいは犬大好き症っていうプログラム、それのどのプログラムを自分の中にインストールしているかによってすっごく疲れてすっごく動けなくなったりとかヘトヘトになったりとかする人もいると思えば、すっごく元気になってすごくやる気が湧いて、そしていろんなアイデアとかワクワクすること、そんな変化があるっていうこと、不思議じゃないですか。でじゃあ犬恐怖症とか治るんだね、虫恐怖症とか治るんだね、よかったねで済ませたらもったいないんですよ。もったいない。これもビジネスとかお仕事で活用していただきたい。どうやって活用するのか、それはですね、例えば仕事の場面でもビジネスの場面でもすごく苦手だなとか疲れるなっていうことがいろいろあるじゃないですか。でそれもまた人によって違いますよね。例えば課長さんが来たみたいな時にうわ課長やーって疲れる。この人によって、苦手な人だとかそういう人が来ることによって疲れたりとか、もうムカムカイライラしてうまく考えられない、集中できなくなる人もいると思えば、あるいは逆にこの人が来て一緒に頑張りましょうよって元気になる人とかいるわけですよね。で仕事の内容量とかにも同じですよね。たくさんの仕事とか難しく思える仕事に対する恐怖症とかイライラ症を持っている人もいれば、こういうたくさんの仕事や難しく自分にはまだチャレンジングだと思える仕事に対してワクワクする、そしてクリエイティブになれる、すごく集中力が湧いてくる、行動力が湧いてくる、頑張ろうっていうそんなプログラムが入っている人もいるということです。逆の仕事もそうです。少ない仕事とか簡単な仕事に関しても疲れていく人、そして元気になっていく人、それはこのプログラムが違うからなんですよね。だとしたら、自分がそういう性格だとか諦めないで、私はこういう仕事に対してこんなプログラムがあるんだな、あるいは私はこういう人に対してこういうプログラムがあるんだなと気づいて、そして自分にとってどのプログラムをインストールし直したらいいのかで自分が選べることが大事ですよね。で NLP にはそれができます。NLP ではプログラムを変えていくことができます。
例えば私とか本当にねたくさんの仕事が来るとね、いっぺんに来るとなんかそれだけで、ね、うわあれもやらないかこれもやらないかあれもやらないかってすごく疲れて、で勝手に疲れるんだよね。その勝手に疲れるプログラムがあって、で周りの人に対しても「もう今忙しいやけ」みたいな、すごいもうほっといて構わんといてもう何も言わんといてみたいなオーラをすごく発してたりとかねしたんですよね。でそれもまあたくさんの仕事も別に楽勝じゃんみたいな、そういった一個一個やっていけばいいじゃんプログラムに変えたりとか、私ならできるプログラムに変えていくことで今は本当にだいぶ人に迷惑かけなくなったなって思います。だからそれは自分にとっても嬉しいし、で周りの人にとってもすごくいいことですよね。どんな仕事の中にいても、どんな人たちの中にいても、自分がどんな状態でいられるかっていうのは自分で選ぶことができる。そしてもっとより自分が生産性を上げる、生産性が上がる、そういったテンションに自分を持っていくことができる。そういったステート状態に自分がいつでも微調整ができる。それが NLP の本当に活用できるすごく大きな、貢献ではないかなと私は思っています。決して、犬恐怖症とか高所恐怖症とか虫恐怖症とかを治せるんだよねみたいなところで終わらないでほしい。それが私の、自分自身に対しての誓いであったりだとか、皆さんに対するお知らせです。いかがでしたでしょうか。またご質問とかもお待ちしています。今日もご覧いただきありがとうございます。それでは Thank you, love you, and see you again.